改めて拍手をお願いいたします。大阪城鉄砲隊の皆さんの登場でございます。それでは今日演舞も披露してくださいますけれども、ここからですね、大阪城鉄砲隊のお話も伺ってまいりたいと思います。大阪城鉄砲隊隊長の澤田平さん、どうぞよろしくお願いいたします。大阪城鉄砲隊ただいまよりこの大阪城を命を懸けて守ってまいりました大阪城鉄砲隊の戦国期さながらの銃撃戦をここに再現いたします。直津君ルータキル構えて放てただいま発射いたしました火縄銃は1543年天文12年に初めてヨーロッパから我が国にやってきました。当時としては最先端のハイテク武器でした。応仁以来長く続いた戦国時代を終わらせたのはひとえにこの新しい武器鉄砲でした。直津君ルータキル奥の射手鶴瓶撃ちです。放て火縄銃は現在では最も旧式の鉄砲です。でこの火縄銃先ほどからご覧になっていて分かりますように、一発撃つまでに少し時間がかかります。どのように時間かかるかちょっと見ていただきます。お留守前卵目まず銃口より火薬を取り出します。弾を先込めてはダメなんです。火薬をまず取る。次に弾丸を込めます。こうしないと弾丸は発射できません。さらに重心の横の膝らに点火薬である口火薬を装填します。このようにして火縄銃には2種類の火薬が必要であるわけです。縄付けがさみに火縄を取り付けます。火皿にかかっておりますこの火蓋というものが安全装置ですが、法術上この火蓋を開くことを火蓋を切ると言います。火蓋切る構えて放てこのまま残ってください。今発射いたしましたのは抱えの大津という大型の火縄銃です。口径が約4センチ100メートルと言われるもので、このような城郭
お城天守閣ですね、そして櫓も、そして木造船さえも破壊し沈めることができるという強力な鉄砲で、これは豊臣秀吉公の好みで多数作られた抱えの大筒でございました。ただし雨や風に弱く、時には手続き上不発もあるという、これが旧式の鉄砲の宿命ではあります。